1995年、中国山東省イカイに日中の合弁会社が設立されました。その時はファクシミリ部品のサーマルヘッドと CIS の大量生産工場に過ぎなかったのです。2004年、 CIS に特化し付加価値の高い製品を発送しました。これが WHEC の創業の原点です。そして2008年、この CIS は紙幣リーダー用として採用されると、瞬く間に私たちの技術開発力は世界中から高い評価を得ることができました。私たちの考え方は実にシンプルです。それは一過性の量産ではなく、お客様の多様なニーズの変化に応えるため、多品種少量生産を可能にさせることです。しかしその実行は社員の高い意識と技術力が必要です。そして今 WHEC のこの思想は一人一人の社員の心に受け継がれ、世界ナンバーワンの技術開発を実現させる生産体制を築くことができたのです。私たちは次なる未来を見つめています。これまでに蓄積されたたくさんのアイデアや技術を応用し、世界の繁栄につなげたい。 WHEC のさらなる挑戦にご期待ください。